そうだよ。眩しい。目。あった。いいやつだな。また遅刻したらゆうたくんに怒られちゃうよ。たまには一緒に行こうよ。俺たちが付き合ってんのみんなに知らんのまだ早いけど。分かった。安心しろよ。そのうちみんなに紹介するから。じゃあ聞いてるね。おはようございます。おはようございます。初めてなんですけど。はい、新刊さんいらしてます。今日レディース割って使いますか？どう見ても女じゃないよね。パイプカットしたのに。ひどい。熱い子私が聞いてあげるね。でもどうしたの？すごいツンデレな彼で超可愛いです。もう大好き。じゃあトッキーあげるね。はい。おいしい。バラつかのが可愛いよ。お待ちしてました。ご予約の内野さんです。今日それで学費でお願いしたいんですけれども。どう見てもさ学生じゃないよね。座ってお待ちください。五郎丸さんどうぞ。お
你们想去啊？疲れたな。ただいま。寝てんの？寝ちゃってんの？起きてるよなんだよ、脅かすんだよ。今夜はこの野郎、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 今夜は寝かせないぞ。ありがとうございました。